で今度この地震とかでね、まあ、いろいろと世の中の機能がね少しおかしくなってるんだけども、あんまりね過剰反応しない方がいいね。まあ、一応ね、今もさっきさ、ね、今日から、セミナー一応ね、やるってことで、ね、電気つけさせてもらいますっていう。まあ、当然、その電気つけるに決まってるんですよ、それは。お客さんが来るんだから。うん、だから、ある意味でね、じゃあ例えばさ、今僕はね、毎日外食してるんですよ。で、なんで外食してるかっていうと、地域経済がね、要するに破綻しちゃうよね。で、それはね、例えば、一般のさ、例えば人たちはね、自宅でさ食事をするとか、要するにさいろんな形でねみんな考えていて、で、今は買いだめに走ってるじゃん。でさ見てるとさ、ちゃんとスーパーマーケットとかさコンビニにはさ一応物流来てるわけだよな、ある程度でさ必要な分だけ買えばいいのにさ、わざとこう過剰に買うんだよな。でそれ何かって言ったらさ、まあ、当然自分が可愛いのかもしれないし、いろんなことはあるかもしれないな。でもさ過剰な反応するからさ、周りの人迷惑かかるわけじゃん。で、そんなことはね、例えば、ね、今うちで、この間 CF1 ね、のお米がさ、ね、この地震の直前に届いてるんだよな。で、あれこれはさ、CF1 の中で、ね、要するにさ、地域のね、要するにそのお米の流通をさ、ね、例えば農家の人たちが今すごい困ってたわけだよね。まあ今も困ってますよ。で、その困ってる中で、じゃあ僕たちが何ができるかってことを考えたときに、じゃあ、備蓄米がさ、なくなっていいんですか？農家の人たちの所得がもうこれ以上下がっていいんですか？で、農業の人たちがいなくなっていいんですか？っていう、もう元々は根底にあるさ、問題点を解決するために、我々 CF1 っていう形でね、要するにお米のさ、要するに農家から直接買いましょうよと。ね、要するに、流通のね、物流の問題とか、あと例えば政府のやり方だとか、ね、減反政策だとか、これはね、正直言って、日本にとっていいことかどうかは話は別じゃんってこと。で、そのために、ね、苦しんでる人たちがいるから、じゃあその人たちを、じゃあ、まあ、救済ってわけじゃないけどさ、一応少しずつでも僕たちができることはやろうということで、ね、毎月っていうか、まあ、今2ヶ月1回だけどね、お米をさ、直接買って、皆さんに届けてるわけですよ。それは、ね、不動産を使って、要するに、投資したね、利回りを、ね、要するにお金じゃなくて、じゃあお米に変えましょう。ね、それやった。税務上ちょっと損しちゃったけどさ、実は事業者負担になってね、本当はね、お金だったら、ね、相手方が税金負担しなきゃいけないんで、うちはしょうがない、税金負担するようになって配ってるんですよ。で、これ何かあったらね、根底にあるのはさ、まあ、この災害時じゃなくて、もともとあるね、要するに問題点っていうものはまだまだいっぱいあるんですよ。で、ここの中で僕たちはじゃあ何をするかっていうことね、要するに、自分たちができることっていうのは、ね、今回の災害時の時だけじゃなくてね、日常業務の中からいろんなことを考えること我々できるわけじゃないですか。今、ね、僕は三浦の仕事を、ね、させていただいてて、皆さんあんまり興味ないかもしれないけども、ただ、ね、要するに地域経済がさ衰退する中で、僕たちがこう不動産を動かす中でね、どういうことができるかってことを考えていくときに、じゃあ今何をしたらいいかってこと、ね、はっきり言って、ね、要するに、今、ね、三浦でやるね、三崎城ヶ島活性化プロジェクトってさ、はっきり言って利益にならないですよ、あんまりね。でも我々経済活動だから利益を上げていかなきゃいけないんですよっていうことをやろうと思ってるわけで、ここに来てこれでしょ。で、今まではね、まあ輪番制なのかどうかわからないよね。やってる店もあればやらない店もある、ね、で、昨日は僕お好み焼き屋さん行ってさ、お好み食べてきました、ね、ちゃんとあるんだよ。要するにね、なんでかというとお好み焼きって粉とかなんだから、別にそんなに急激に困ることないわけだよな。物資はさ、その お店の人たちが持っていて、地域の人たちに、じゃあ、ね、要するに、ね、食べていただこう、ね、要するに、みんな、ね、食事に困っちゃ困るからって、みんな一生懸命いろんな思いを持ってやってるんですよ。で、その中で、ね、要するに、じゃあさ、ね、電気が、ね、無駄だからさ、店なんかやっちゃダメだっていうような、ね、くだらない理論になってきてしまったら、ね、はっきり言って定期的にね、要するに輪番制でさ、ね、停電が起きてるわけですよ。で、これは協力してることだから。で、ね、じゃあ、ね、要するに電気が無駄から使わない方がいい、ガソリンは大変だな、ね、いろんなものは、ね、使わない方がいいんですよ。当たり前、それは協力することは当たり前なんだけど、それは無駄な部分っていうこと。で、無駄な部分を省いて、要するに、実際にね、起きてる事象を考えたときに、まずは、ね、今、災害者の人たち、被災者の人たちも大変かもしれないけども、これから押し寄せる、ね、要するに被災してない人たちの、要するに経済の方がもっと波及あるよってこと。ね、つまり、普通に戻すのにずっと時間かかるんですよ。
で、例えばね、昨日もちょっと話したけども、もういろんな噂が出てる。あそこの店潰れるちゃうみたいだよとかね、今観光資源ね、例えば、ウラリねっていうところの観光資源ある、バス全部止まってますよね、宿泊客も全部キャンセルですよね、某大手のね、大手とか大掛かりなホテル4000人キャンセルですよ。で、これね、要するに従業員がいてみんなそこで働いて生活をしている人たちでしょ。で、ここで別に何でもないんだよ。三浦海岸もね、要するに城ヶ島もね、要するに三崎もね、全く関係ないんだよ。でも残念なことにお客さん来ないんですよ。で、お客さん来なくなるとどうなるか、この経済波及効果がね、たった4万8000人の人口の中でね、実際起きてるわけね。そうなった時に、じゃあこの人たちはさ、ね、要するにそのまんまでいいのかってことね。で、批判する人がいるんだったら、そういう人たちもさ、ちゃんと責任持ってね、そういう人たちをカバーするだけの何かしなきゃおかしいでしょってこと。これは批判できないですよ。だから僕たちはね、ここのところずっと僕外食してるんですよ。で、なんでかっていうとね、要するに自分たちがね、生活してるエリアの人たちの様子も聞きたいしね、要するにそこにおいてね、多少なりともさ、経済活動になるでしょう。で、僕のとこは、まあ、お米もね、おかげさまで CF1 のとこから、足りないを送ってきて、夫婦で食えないぐらいあるから、ね、米だって、相当残ってるし、ね、ホテルにもいっぱいありますよ、備蓄品が。ね、で、その中で、ね、生活全然問題ないんですよ。ね、だから、ね、冷蔵庫にもストックあるし、ね、あと、そもそも最初から、ね、要するに、非常事態のためにさ、乾麺とか全部用意してますよ。要するに1週間10日ぐらいは、ね、生活できるようなものは常に僕たちはストックしてるわけ、ね、懐中電灯も、ね、たまたま運よく持ってたし、ね、全く生活問題なく、ね、できるわけ。できない人もいるよ。でもできる人もいるんですよ。で、できる人は何するかっていうと、こんな時にカップラーメン買いに行ったり、で、こんな時に乾麺買いに行ったりするんじゃなくて、もっと前から自分たちの生活をちゃんと普通にね、正常になるようにしとけば、こんな時に混乱起きないんですよ。だから僕はこの混乱のところでいろんなアイデアが出てくると思うんだよね。例えば僕は思ったのはね、ラジオあんじゃん。ラジオはやばいな、停電になった。ラジオつけとったらつかないんだよ。電池入ってんだけど電池切れてた、ね、だったら逆にさ、ノートパソコンと同じようにね、要するにさ、コンセントが入れといくときに自動的に充電されて抜けたときにさ、ね、ラジオが使える状態ね、3時間4時間使える状態になるような製品開発すればいいじゃないですか。あともう一つね、ガスね、ガスなんかさ、はっきり言ってもね、コンロはつくんだよ、ね、お湯沸かせるんですよ。でもさ、お風呂沸かない。お風呂沸かないのなんでかっていうと、ね、要するに電気でさ、着火してるだけじゃん。あんな着火なんか別にそんな大した電気量かかるわけじゃないよな。そしたらさ、あそこのボイラーのところにさ、停電の時にさ、ね、備蓄するようなものを持っていて、ここでさ、カチカチなって、ね、切り替えしたらさ、ね、停電の時に使えるようにすればいいじゃん。これもね、多分僕は、今言ってるからね、要するに、そういうの開発してくれないってこと。いろいろまだまだね、今回の、要するに、ことによってね、分かったこといっぱいあると思うんですよ。ね、だって電力、ね、はっきり言ってさ、大した消費電力じゃないから、車と違ってね、プリウスなんかだと、ね、電池の開発が大変だって言ってるけども、ね、要するに、この程度のさ、電池はさ、大したことないですよ。ね、で、その備蓄の電力を使って、ね、要するに正常時と同じように使える仕組み作ればいいじゃんってこと。日本人はね、そこでもっと頭使って、ね、そういうものの要するに知的財産権をどんどん増やしていって、ね、それでもっとこのね、要するに自信を得たね、その要するに、体験をもとにしてさ、新たな開発生き方ができると思うんだよ。で、日本なんてね、そんなに簡単に沈まないから。で、この間ってそうですよ、僕のブログ見てさ、ね、なんとかお客さんがさ、ね、放射能についてどう思うんだ、ね、それはなんか不謹慎じゃないかみたいな、いろんなこと、ね、書いてるやついるけどさ、ね、言っとくけど、ね、放射線と放射能物質って違うってことをさ、そもそも分かってない人が大騒ぎする。ね、放射線と前、放射能違うからね、放射能物質の浮遊とね、放射線直接浴びるの全然違うんだよ。それすら分からないのにさ、ね、要するに、いや、放射能でどうだこうだ言ってるよね。関係ないから、そんなの。ね、全くさ、今は、ね、じゃあ例えばインターネットで調べてください。なんかあったら、ね、今回だってそうだ、携帯電話とかいろいろ使えない。でもさ、インターネット使えたじゃん、みんな。ね、これは軍事産業がね、開発したさ、ね、技術なんですよ。ね、いざって時に、ね、微力電力があれば、ね、通信が使えない時でも利用できる、ね、開発した人がいたから、
今おかげさまで使えるわけじゃんってことで、これからまだまだいろんな製品開発とかできてくると思うんだよね。で、その中で僕たちが何ができるか、自分たちが要するにこの仕事をしながら何ができるか、今回見てごらんね、要するに散々お客さんからさ言われたけれどもね、要するに BM のさオンサイトマネジメント構想が功を奏したでしょ。これはね、要するに先に手を打ってたからね、要するにお客さんに対するサービスも向上したなんてこと、常日頃から物事を考えていればね、要するにこういう事態の時でもそんなにあたふたする必要ないんだよねってことで、社員の皆さんはまずね、あたふたする必要ないからね、要するにできることしかできないね、あと無駄はしなくていいけども必要なところはね、あの要するに必要なものとして使ってくださいってことね、それはよーく頭の中でね考え直してね、できるものはやるね、ぜひそういうつもりでやってください、ね、お願いします。以上。